注目を集めました。昨日行われた即席のサイン会でもその人気が健在。そして今日初のブルペン入り、新しい背番号と同じ16球を投げ込みました。5割7割ぐらいですかね。全体することなく、本当選手としているので、はい。そして今日侍ジャパンの稲葉監督も動き出しました。日本ハムと中日のメンバーを発表するということになりました。さあこちらご覧ください。昨年行われました世界野球プレミア12の侍ジャパン代表選手が28人でした。東京オリンピックで言いますと24人になります。その中で世界野球にはこういった人は出場していませんでした。オリンピックが出たいと言ってますし、一体ここからどうなるか24人の枠にも大注目していきたいと思います。世界最高のスーパープレーの物質です。喜んでる。バレてる。喜んでる。イエーイってやってる。鬼が倒れた。鬼が倒れた。大変だ。バレた。嬉しい。顔が出てきた。顔が出てきた。痛いって。うわ。なんだこれ、やられた。ほらみんなこれでお豆まきするよ。いくよ。いくよ。鬼は外。バレ。鬼は外。鬼は外だこれ。外。バレチャンス。早く早く。チャンス。なんだこれ。一般おやつが倒れていく。ほら来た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 。あと3つ。あと3ついくよ。来た来た来た。ふか多くが全部取ってる。全部奥。全部多くが。まあこれだ。頑張れ。なんだ。全部奥。俺に喜んでる。来た。まあ来た。オッケーオッケー。おしまい。よかったね。ぽっちゃんだね。じゃあいいか。会いたいね、またね。パンもぽっちゃん見てんの？ぽっちゃんいた。気になるの？パンも会いたいね、また。ぽっちゃんだね。前を切ろっつって。奥。顔見て。顔がすごい。ばあちゃんおいで。
パ顔向いて。パこんにちは